取引先の新社長、新一郎は、俺の作業服をバカにして、さらに俺の工場や従業員まで見下して言ってきた。オンボロ工場とは契約打ち切り。早く帰れ。前社長には悪いが、ここまで言われてまで俺はこの会社と取引を続けたいとは思えなかった。それに俺は自分の部下を悪く言うようなやつと今後関わりたいと思わない。OK です。それじゃあこの商品は持ち帰らせてもらいますね。後ほど取引中止の書類を担当者の方に送らせていただきます。俺があまりにもあっさりと契約打ち切りを承諾したのが新一郎にとっては信じられなかったのか、ポカンとした顔をしていた。おいおい、お前の小さい工場なんて俺との取引がなかったら潰れちまうだろ。強がってんじゃねえよ。後で泣きついてきても知らないからな。どうやら新一郎としては俺が契約を打ち切らないでほしいと頭を下げてくるとでも思っていたのだろう。しかし俺にそんなことをする必要はないのだ。この後新一郎があのような目に遭うことになろうとは、この時の彼には想像もつかなかっただろう。俺の名前は三川直也。今年43歳になる俺は工場の経営をしている。工場の経営者といっても、従業員は10人程度の本当に小さい町工場といった感じだ。従業員は全員工場の近くに住んでいる中高年ばかりだが、小さい会社だから皆家族のような雰囲気で和やかな社風である。俺は数年前にこの会社を立ち上げたのだが、それまでは他の工場で働いていた。俺が育ったのは決して裕福とは言えない家だ。親は共働きであったが、俺の他に兄弟が3人いて、家計は火の車だった。だから俺は中学を卒業すると、少しでも家計を支えるために働き始めたのだ。周りの同級生が高校に進学する中、中卒で就職したのは俺だけだったから、当時は少し同級生を羨むこともあった。しかし自分が働けば下の兄弟たちは高校に進学させてやれると思い、羨むことをやめて懸命に働くことができた。だが中卒で就職した俺には手に職などなく、工場では常に下っ端の雑用係といった扱いを受けた。周りの社員たちも俺の家が貧乏だからと見下したり馬鹿にしてくる。俺は他に働き口もなかったため、周りの社員たちがいじめてくるのに耐えるしかなかった。耐えながら将来お金を貯めて絶対に自分だけの会社を立ち上げてみせると心に誓ったのだ。家計を支えながらお金を貯めることは楽ではなかったが、兄弟全員が高校を卒業して独り立ちするとだいぶ生活は楽になった。それから俺は順調にお金を貯めて、ついに数年前に自分の会社である今の工場を立ち上げたのだ。小さい工場だが、それでも俺にとっては長年の夢を形にした俺だけの城だ。そんな俺の工場はいろいろな会社と取引をして商品の部品や基板を作り、納品する下請けの仕事を主にしている。会社の取引先の一つにマックスコーポという会社がある。取引のある会社の中でも大手にあたるこの会社とは、俺が会社を立ち上げた当初から取引をさせてもらっている。社長がとても温厚で穏やかな人で、人望も厚く、俺も懇意にしてもらっていた。だが、その社長が先月引退し、新社長として息子である牧真一郎が就任した。どうやら真一郎は有名私立大学を卒業したエリートらしく、俺の会社に就任の挨拶に来た時に、俺が中卒と知ってから自分の敬意を鼻にかけて俺のことを見下すようになった。こんな汚い町工場と取引をしていたなんて、親父も何を考えていたんだか。はあ。まあ、うちとの取引がなくなったら、お宅の工場なんて潰れてしまうだろうから、取引は続けてやるよ。
中卒のあんたなんかが俺の会社と取引できることをありがたく思えよ。初対面からこのような態度で、俺も他の従業員たちも開いた口が塞がらなかった。どうしたらあの温厚な社長の息子がこんな横柄な奴になってしまうのだろうか。なんですかあいつ、先代の社長から会社を継いだだけのくせに随分偉そうだな。俺が会社を立ち上げた当初から一緒に働いてくれている高田さんが不服そうに言う。まあ彼もまだ社長になったばかりだし、虚勢を張っているだけだと思うよ。そのうち落ち着くんじゃないかな。そうならいいんですけどね。俺も従業員たちも不快に思ったが、せっかく今まで関係を続けてきたのに、社長が気に食わないからと取引をやめるのは良くないと思い、こらえることにした。しかし、新一郎はこの後も無理難題を俺の会社に行ってくるようになっていった。俺の会社の従業員は10人ほどしかいないと知っていながら、短期間で膨大な量の発注をしてきたり、納品間際になって急に仕様を変更しろと言ってきたり、その度に俺と従業員たちは大急ぎで対応しなければならず振り回された。製品のクオリティを保ちつつ大急ぎで作業することはいつも以上に気を回さなければならないし、毎日残業続きで従業員たちも俺も体力精神力的にも疲労困憊だった。これも仕事だからと皆で協力して何とか乗り切っていたが、このままでは従業員たちが疲れて倒れてしまう。これは社長として俺が何とかしなければと思うのだが、先代の社長にお世話になった恩がある。そう思うとなかなか強硬な態度は取りづらく、俺は頭を悩ませていた。そんな時、会社に新一郎から電話がかかってきた。前回納品してもらった製品をちょっと改良して作ってくれる？はい、わかりました。改良してほしい内容はさっきメールで送ったから確認してくれ。かしこまりました。いつまでにどれだけ作ればいいですか？とりあえず試作品を作ってみたいだけだから50でいいよ。あさってまでによろしく。俺は新一郎の話を聞きながら送られてきたメールに目を通して内容を確認した。変更箇所はそれほど多くはなかったので、50くらいならなんとかあさってまでには仕上げられそうだ。わかりました。できたものはどこに届けましょうか？直接俺が確認したいから会社の俺の部屋に持ってきてよ。はい。ではあさって社長室にお伺いしますね。そう言って電話を切ると、俺は大急ぎで製品の開発に取り掛かった。そして新一郎に指定された納期当日の昼過ぎ、俺はマックスコーポの本社があるオフィス街に来ていた。先ほどまで急ぎの仕事があって作業をしていたため着替える暇がなく、俺は作業服姿だった。オフィス街で作業服姿の俺は明らかに浮いてしまっている。俺もスーツに着替えてから来たかったのだが、朝一に新一郎から催促の電話が来ていたため、少しでも早く届けるために着替えずに来たのだ。いつもの偉そうな態度で朝一に持ってくるのが礼儀だとかなんとか電話口で騒いでいましたよ。わかった、急いで行くよ。急ぎの仕事が入っていなければ着替えてこれたのだが仕方ない。俺は足早にマックスコーポの本社ビルへと向かった。マックスコーポに着いた俺は受付を済ませて社長室に案内してもらった。社長室のドアをノックすると入るように言われたので中に入る。新一郎は応接セットのソファーに腰掛けて何かの雑誌を読んでいた。遅くなってすみません、製品をお持ちしました。俺が声をかけると新一郎は顔を上げて俺を見てきた。俺の姿を見た瞬間、新一郎は顔を歪ませて思い切り怒鳴りつけてきた。お前、ここにそんな汚い姿で来るなんて常識ってもんがないのか。すみません、
さっきまで急ぎの仕事があって着替える暇がなかったものですから。俺が頭を下げても新一郎の怒りは収まらない。本当に中卒は使えないな。一般常識すらないなんて。こんな奴が社長なんて本当に信じられない。社長から朝一に早く持ってくるようにお電話いただきましたので、着替える時間を省いて持ってきたのですが。中卒が俺に向かって言い訳してんじゃねえよ。そんな薄汚い格好で俺の会社に入るところを誰かに見られたら、俺の会社の品位も疑われるんだよ。確かにスーツやオフィスカジュアルな服装ではないが、そこまで言われなければならないのだろうか。それに今の状況に俺の学歴なんて関係ないと思うのだが。工場に行った時にも思ったが、小さい上に汚いし、従業員も皆年寄りばかりで、今のお前のような汚らしい格好だったよな。そんなんでよく恥ずかしいと思わないもんだ。俺だったら一生そんな格好したくないし、絶対にあんな汚いところで働きたくないわ。新一郎は俺が黙っているのをいいことに、どんどん暴言を吐いてくる。俺のことを悪く言われるのは我慢できるが、従業員のことを言われるのは許せない。みな、俺の会社のために一生懸命働いてくれている。機械作業が主なのだから、オイルや金くずなんかがつくのは仕方のないことだ。それに、みなそれぞれにいろいろな技術を持っていて、知識も経験も豊富な者たちなのだ。それを汚いだの、年寄りだのと馬鹿にするなんて、どっちが常識外れなんだか。すると、新一郎は俺の顔に指を突きつけて、にやつきながら言い放った。オンボロ工場とは契約打ち切り。早く帰れ。前社長には悪いが、ここまで言われてまで俺は、この会社と取引を続けたいとは思えなかった。それに、俺は自分の部下を悪く言うような奴と、今後関わりたいと思わない。OK です。それじゃあ、この製品は持ち帰らせてもらいますね。後ほど取引中止の書類を担当者の方に送らせていただきます。俺があまりにもあっさりと契約打ち切りを承諾したのが、新一郎にとっては信じられなかったのか、ポカンとした顔をしていた。おいおい、お前の小さい工場なんて、俺との取引がなかったら潰れちまうだろ。強がってんじゃねえよ。後で泣きついてきても知らないからな。どうやら新一郎としては、俺が契約を打ち切らないでほしいと頭を下げてくるとでも思っていたのだろう。しかし俺にそんなことをする必要はないのだ。今までありがとうございました。お父様にもよろしくお伝えください。俺はそれだけ言って新一郎にお辞儀をし、さっさと社長室を後にした。そしてその足で俺はあるところへと向かったのだ。それから一年ほど経った日のこと。俺がいつも通り出社すると、会社の前に誰かいるのに気がついた。近づいてみるとそれはマックスコーポの新一郎だった。お前、どうして黙っていたんだ。俺の姿を見た新一郎は挨拶もなしに急に食ってかかってきた。新一郎さん、お久しぶりですね。それと、一体何のことですか？やぶから棒に。俺がしれっと言うと、新一郎は怒り心頭といった様子でわめき立てる。しらばっくれるな。あの製品の特許をお前が持っていることだ。それに、なんでマリアカンパニーと契約しているんだ。そう。実は俺は新一郎に契約打ち切りを突きつけられたあの日の帰りに、新一郎の依頼で開発した新製品をそのままマリアカンパニーに持って行って即契約したのだ。マリアカンパニーの社長は俺が作業服だからといって追い返すようなことはなく、俺の製品の説明を熱心に聞いてくれた。そして俺の製品を使って試作品を作ってみたいと言って契約してくれたのだ。その後、試作品がうまくできたことで完成品を売り出すためにマリアカンパニーは大量の追加発注をしてくれた。
納品日は少し長めに時間をもらえたので、俺は従業員たちに指導しながら、作業の合間を縫って特許の申請を行って受理された。俺がそんなものを作れたのは、中卒から工場で仕事をしている間、自分の会社を持ちたいという夢のために、日々知識や技術を身につけるために努力してきたからだ。あの時折れずに必死に努力したことが無駄ではなかったと実感できる。そしてその製品を使ってマリアカンパニーが売り出したのが精密な体温計だ。これは従来の耳で測るタイプと同じ作りなのだが、なんと体温だけでなく肌の保湿量、栄養状態などが耳で測れるようになっていた。片手に収まるサイズで健康管理がしっかりとできる健康器具として発売されたこの商品は、あっという間にどこの店でも完売してしまうほどの人気商品となった。この商品には俺の工場で作った製品が組み込まれていて、それがないと正常に動作しない。そのためマリアカンパニーからどんどん製品の追加発注が来て、気がつくとこの体温計は年間で500億もの売り上げを記録する大ヒット商品となったのだ。もちろん俺の会社の利益も右肩上がり。しかしさすがに従業員が10人では回らなくなってきたので、新しく何人か雇うことにした。それでも従業員に十分な給料を支払うだけの余裕が今の俺の会社にはある。ついでに工場も現在リフォーム中だ。俺がどこの会社と取引しようとあなたには関係ないでしょう。ふざけるな。俺の会社のライバル会社と知っているだろうが。さっさと契約破棄して俺と再契約しろ。自分で契約を打ち切っておいて、こいつは何を言っているのだろうか。しかも頼み事をしているとは思えない横柄な態度に俺は呆れてしまった。嫌ですよ、あなたとはもう取引しません。なんだと？中卒が偉そうに。中卒の俺が作れたんですから、新一郎さんも作れるんじゃないですか。それは何かを作るなんて俺には専門外だし、下請けのすることだ。どこまでも見下した態度を改めようとしない新一郎の態度に俺はへきへきした。俺が直接出向いて取引してやると言っているんだから、さっさと契約書にサインしろ。だからさっきも言いましたがお断りします。部下のことまで悪く言うような人とは取引をしたいとは思いませんので。俺がバッサリと切り捨てると、新一郎は殴りかからんばかりの勢いで俺に詰め寄ってきた。中卒のくせにエリートで大企業の社長である俺のオファーを断ろうっていうのか。いくら大企業でも自分の会社の従業員をないがしろにするようなあなたがいたのでは信用して取引できませんから。相変わらず学歴を引き合いに出してくる新一郎に俺は本当にうんざりだった。学歴がいくらすごかろうと、新一郎のようにそれを鼻にかけて低学歴は自分より劣っていると決めつけて見下すような人は人として間違っていると思う。高学歴の人ももちろんすごいとは思うが、学歴が低くても頑張って努力でそれを補っている人もたくさんいるし、人の努力は素直に認めてあげるべきだ。腕時計を見るとそろそろ他の従業員が出社してくる時間だ。いつまでもここで話し込んでいるわけにはいかない。それに新一郎のことだから、きっとうちの従業員を見たらまたバカにしてくるだろうから、従業員たちが不快な思いをしてしまうだろう。そうなる前に俺は新一郎にとっとと帰ってもらおうと口を開いた。すみません、これから仕事なのでお引き取り願えますか。お前、俺のことを追い返すなんていい度胸してるじゃねえか。あんまり調子乗ってんじゃねえぞ。新一郎がわめくが、俺は彼を無視して工場の中へと入っていった。新一郎はしばらく会社の前で何やら騒いでいたが、そのうち駆けつけた警察官に注意されてしぶしぶ退散していった。どうやら近隣住民の誰かが
騒音で通報したようだ。それから数週間後、マックスコーポは新一郎の主導で作った新製品を発売したのだが、それがマリアカンパニーが売り出している体温計にそっくりだった。ただ、見た目や謳い文句の性能はほとんど一緒だったが、似ても似つかない粗悪品だったため、あっという間にリコールとなったらしい。それだけじゃなく、マリアカンパニーから訴えられて敗訴となり、多額の賠償金を支払うことになったそうだ。そして、新一郎は社長を解任されることになった。大量のリコールを出した上に、多額の賠償金を払うことになり、会社に大損害を与えたことの責任もあったし、社内からもたくさんのクレームが来ていたらしく、それも影響したらしい。パワハラ、セクハラまがいのことを日常的に行っていたというのだから、もう呆れるしかない。社長を解任された新一郎は会社から姿を消したようだ。だが、社員の何人かが被害者グループを設立して、集団で新一郎の社内での振る舞いを訴えることにしたようだから、隠れてばかりもいられないだろう。彼が自分の言動を反省して、真摯に被害者グループの人たちに向き合ってくれたらと思う。俺はというと、相変わらず忙しい日々を送っている。新しく若い人材を雇い入れたから、その新人たちの教育をしつつ、通常の仕事もこなしていかなければならない。だが、俺が雇った人たちは皆、若いがやる気に満ちている。だからきっと、あっという間に仕事を覚えて、会社の戦力になってくれるだろうと思う。古株の従業員たちも、初めのうちは会社の変化に戸惑っていたようだが、徐々に慣れていってくれた。今では、新人も含めて、新しい大家族のようになっていて、そんな現状を見て俺は嬉しく思っている。マリアカンパニーとは、あの後も引き続き取引をさせてもらっている。あれから俺の会社の他の製品も見てもらい、その精巧さなどが気に入ってもらえて、特許品以外の製品も発注してもらえるようになった。マリアカンパニーが売り出した体温計の中に、俺の会社でしか作れない製品が組み込まれていると知った会社から、取引をしたいとのオファーもたくさん来ている。まあ、今はそこまで手が回るほど従業員もいないし、時間も設備も足りないので、もう少し新人が育ってから考えようと思っている。これからも俺は自分の経歴を卑下することなく、自分の夢の城を守るため、そこで働いてくれている従業員とその家族のために、日々努力を続けていこうと思っている。最後までご視聴ありがとうございます。もしよければチャンネル登録よろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。